はい、どうも皆さん、こんにちは。急騰銘柄に相乗り、追いつくことができるのか？そのポイントは業績を見ていること。今回は利益を出すことができたので、これちゃんと YouTube で記録しとこう。自分の記憶に残るようにと思ったんですよ。早速ですが、証券番号7059コボロホールディングス。業績がこれ以前いい。うわ、すごい。でも反応されてない。それは出来高が少ないから認められてないんだ。じゃあ、株価が上昇した時に買えばいいという決断を前回の動画でしたんですね。だからこの時は買ってなかったんですよ。で、だらだら下げてきて、ずっと反映されないなって言って、ここでちょっと上がってきて、ここは全然まだ出来高はね、わかりようがないけど。で、ここで11月13日にボフってね、いきなり 10% ぐらい上がったんですよね。で、ここで、僕一番ここの頂上で買ったんですよね。もうなぜかってもうまだまだ上がるって分かってたから。で、それからまたさらに今日、14日、8%、9% 上昇した。いやー、200株、300株もっと持っとけばよかったなーって。ただね、すごく勉強になったことがあって、いい業績だからといって、早めに買っておこうって言ったら、こうやってダラダラ下がってくる銘柄ってザラにあるんですよね。あとは、購入することによって資金が拘束されてしまう新しい銘柄が買えないっていうのがあって、実際に上がってきてから買うと、もう出来高が上がって人気になってトレンドが形成している時にエントリーするわけなんで、もう頭と尻尾はくれてやれ、最初はくれてやれっていうことで、資金効率がすごくいいんですよね。1日で 8% 上がるって。こういう銘柄を選べるようにして、もうその日の終わり値でもいいから買ってしまえば、その次の日はまだもっと上がるっていうことが分かってきた。じゃあそのためには業績を分析しておいて、いつ反映されるか構えておかないといけないんですよね。っていうのがすごくよく分かりました。だから僕の今まで業績を分析してるじゃないですか。いいから買いか買いじゃないか、この値段になったら買うみたいな。僕が言った業績について正しく反映されるためには、この出来高が上がる必要があるんですよね。たくさんの人に見てもらえて、これは確かに割安だなって。だから適正に反映されつつあるのがコプロホールディングスの今なんですよ。で、なんで今 YouTube に出したかっていうと、まだまだ上がり続けるっていうのかな。トレンドが形成されるだろうなと思ったからです。おそらくね、2000円くらいまで上がる、もっといく。なぜか根拠はっていうとね、これからまた分析してきます。業績がね、最近出たので。はい、コプロホールディングスが上げ幅拡大。9月の中間営業利益が 68% 増し。ということで。でもそうなることって、9月に吹き上げホールの IR 直接訪問した時に分かってたんですよね。で、買って、なかなか上がらないなと思ってたら、こういうタイミングで上がるのかって、具体的には出来高が集まったりとか、指揮法が出てきて決算がみんな出揃って、よしこれ買おうとか、頻繁にやり取りが行われて、ついでにコプロも買っちゃおうか、みたいな。なぜコプロホールディングスの株価が上昇したか。それは、建前上の理由だったら、業績の好調だったっていうこと。売上、営業利益、純利益ともに上昇した。あとは技術者の増加っていうのが、決算の前から、名称 IR エクスポで実際に足を運んで聞いていて、これ技術者増えてるんだ。いや、まだまだ伸ばすぞっていうのを聞いていたので、すごいね、インサイダー取引並みに、これ儲かるの確実じゃん、みたいなことは分かってたんですけど、本当に上がるのかっていうことがね、確かめられなかったから自信がなかったんですよね。いやー、本当に1000株ぐらい持っとけばよかった。こうやって反映されるんだな。で、技術者っていうのはどんどんこの賃金っていうのは悪化している、収益が悪化しているんだけど、その技術者っていうと、代わりはいくらでもいるんだよっていうことができずに、いいねで値段はその技術者が決めることができるんですよね。っていうとね、単価がどんどん高くなって、もちろん利益率も高くなるっていう、エネオスとかコスモスとか、そういう原油系の銘柄と一緒です。売上が上がれば利益も上がるという。あとは同社は2025年3月、来年のね、通期業績予想を据え置いておいて、で、次のような意気込みっていうのがあります。売上を3000億円で 24% 増やす。営業利益を270億円 26% 増やす。純利益175億円。それは前年度と比べて 20% くらい上げるよと。割と強気。で、結論、このようにコプロホールディングス業績拡大大幅な改善と将来の期待性がある。派遣事業の需要っていうのはあって、単価っていうのは今後高くなっていくんですよね。で、トップシェアっていうのがいなくて、分散してるんですよね、綺麗に。で、コプロが今、どれくらいかな ?1、2% ほどっていうので、どんどんシェアを 10% くらいに上げることができるよって。で、次、優待配当利回りについて。配当利回りは 3.5%。もう悪くないです。以前は 4% あったんですけどね。時価総額は200億円だったんですけど、やっぱり出来高が上がったのか、323億円になってますね。この時価総額が多くなる、出来高が多くなるっていうことが株の上昇につながる。どうしてかっていうと、もう売り抜けて利益を確定する人たちよりも、これからもっと儲けたいっていう人たちが株を買ってくるから、板を想像してもらって、新規参入者が多くなってくると、もうここの下のね、買いたいよ、高くてもいいから買いたい、早く。下の方だとね、全然買えないわけですから。で、植えてこれだけ
買い値がいるんだったら、もうちょっと高めに強気に出てもいいんじゃないかって、売る側も上の方に設定していくので、どんどん値段が上がっていってるんですよね。そういうことが起きてる。こういう状況になると、PER とか、こういう自己資本比率とか、割安に取られていたんだなっていうのがわかりますね。で、配当を出し始めたのはここ最近のことで、2019年から出し始めたんですね。で、現在の配当成果は 65% でややきつめですね。それでも時価総額をアップさせたいっていうのが IR 広報の強い意志だったので、買ってもらうためには配当金を上げるしかないよね、みたいなニュアンスでした。実際にその収入源となる技術者の増員っていうのも確信があったから配当を上げていってるんでしょうね。年間予想配当は60円で、急速に増配していて、株の値段も1700円です。お手頃な価格です。ここを見てもらうとわかるんですけど、決算単身11月13日に発表。それを機に株価がバフって上がったじゃないですか。で、これをね、分析してみました。財務健全性は25点満点中20点。安定した財務基盤だけど、流動資産が減少しているっていうことが課題です。すぐに現金化できるものが減ったっていうことは何かに投資した、従業員を増やしたって言いますからね。それは成長性にプラス加点ですけど、一方で財務が悪化してるっていうことで20。これは攻めなので、特に気にしなくてもいいんじゃないかなって、先行投資ということで、成長性は25点満点中23点。売上利益の増加が顕著で、業界需要も底堅いです。なくなるってことはないんですよね。成長ポジションは24点。かなり高い。もう満点に近い。派遣業界における技術者の数拡大はポジティブな要素として捉えられています。また、その技術派遣の業界を牛耳るぐらいの意気込みで攻めてきているので、ちょっと投資家にはね、わからないんですよね、数字では。だからこれって株価って2000円くらいは上がっていきます。将来性は23点。需要拡大と採用強化の成功が将来の成長を後押しする。そうだよね。従業員いてこその会社だから。規模が大きくなったってことは、需要が見込める、成績が上がる。将来性としては加点です。総合評価としては90点。株式会社コプロホールディングスは、労働時間制限による人材需要の増加と自社採用の強化が強いです。将来的な成長性が期待できます。技術職っていうのは未だに AI とか自動化ができない。なぜかっていうと、頻繁な作業でもないし、建物ごとに全く同じ建物っていうものは存在しないので、やっぱり技術職なんでしょうね。もう一つ買うタイミングとしては、人間の意識が集まっているか、最初から低くて急に高くなった今回みたいなギャップがあるといいんですよね。そうすると、その業績以上の株価が上昇して、なんでだなんだって理由を探すと、建前として利上げが 69% 上がったからだろう。みたいになるんですよ。人間のスコアとしては85点。需要の拡大と高い配当利回りにより、個人投資家や機関投資家の注目度が高まってきている。以前と比べて、信用倍率と出来高の増加っていうのも確認しているから、これもっと上がるじゃん。って気づいた僕みたいな人たちが増えてるってことですよね。はい。買いはナッシング。どっちかっていうと意外と買いです。それはもう高くなってしまった今の値段でも買いです。僕の資産を考慮した結果、増配と成長性が評価できる、このコプロホールディングスは魅力的な投資対象とは判定されます。僕よりもっと予算を持っている2000万とか3000万1億持っている人にとっては、もうなおさら、継続的な成長が期待できるっていう業績の流れだったので、投資を検討する価値があると、1日で 8% 上がったんですよね。2日で16%ぐらいかな。なんでアルゴリズムっていうよりはもうすでに1570円エントリーしたということで、僕だったら損切りラインを 9% に抑えて1420で1664円を過ぎてからトレーディング利益確定するかっていう判定を行う。で、1900円アラーム設定として、これは普通に飛び越えていくと思いますね。多分僕は動画出してる時には1900円超えてるでしょうね。で、1400円は下回ることはないけど、一応設定して、下回った時にはどうしようかな、もう一回何が原因かなって再検討する必要があります。業績はいいっていうのは分かってます。ただ資金の抜けで株価が下がるわけなので、元に戻りそうっていうよりも、もう絶対にこれは様子見ですね。分かってないものに手を出すと損する。儲けたいっていう気持ちっていうのは自分勝手な都合なんですよ。で、この上昇のトレンドっていうのは2週間ほど続いていくと思われます。だいたいここで出来高が決まったっていうことは、ここで売り買いした人たちがいっぱいいるっていうこと。で、もっともっと儲けたい。すぐ買ったんだから、すぐ手放したらもったいないでしょっていうような人がいるから、しばらくも売らない。だからこれは1900円ぐらいまで上がっていくのかなって、勝手に思ってます。いかがでしたでしょうか？じゃあ、次の銘柄いきます。証券番号9432の日本電信電話。配当利回りは 3.44%。決算を見てみると、営業収益は上がっているものの、営業利益
とか純利益っていうのが下がっている。なんで下がってるのかっていう要因は、固定電話契約の減少、あとは人件費やその他の経費の増加です。NTT 法って言って国がやってるので、山奥まで引っ張っていって1件のために電柱とかね、長い配線をね、やるんですよね。で、配当金の推移、これは20年間で減配なし。で、今期の配当の予想は 5.2 円でもっともっと増えていく。日本電信電話は通信事業を中核に、総合 ICT 事業、地域通信事業、グローバルソリューション事業、あとは不動産とかエネルギー関連の事業に幅広い展開をしています。主に固定移動通信サービス、システムインテグレーション、データセンターサービスを提供しており、国内外で重要なポジションを占めています。この銘柄を持つときにほら二重分割したじゃないですか。じゃあそこで新ニーサを始めた人たちにみんながおすすめするのが株主優待制度で D ポイントの進展についてなんですよね。僕は否定的ですけど。で、優待の内容は2年以上で1500ポイント、で5年以上で3000ポイント、って言って、毎年もらえるわけじゃないんですよね。別に100株でも1000株でも変わんなくて、もうマックス4500ポイント。で、しかもこの5、6年持った場合ですよ。もうこれ絶対忘れちゃうし、2年間記憶に留めておいて3000円とか他の株面買って、他の思考を働かせてお金に変えた方が絶対いいですよね。資産1000万円くらいの僕だったら思います。さらにね、これもらうためには勝手にもらえないんですよね。エントリーの手続きしないといけないんです。はい。株主配当書類に同梱されているログインの ID とパスワードを用意する。あとは専用エントリーサイトにログインしてアンケートに回答する。で、希望する D ポイントの申請先 D アカウントの情報を入力する。めんどくさい。だから長期に対して D ポイントを申請する制度なので、年金として長く持って、で、気が向いたらエントリーしとくといいかな、程度ですね。1000株とか1万株、10万株持ってる人ってザラにいますし、その自分がこういう手間をやって4500ポイントって、ちっちゃいと思うんですよね。配当利回りは 3.4% で意外と高い。で、本当に20年間減配はないので、個人年金。で、時価総額は12兆円なんで、もう申し分ないで、適正に判断されていると思われる。で、決算が2024年11月7日に出ているので、分析してみました。NTT の財務評価と市場ポジションの分析。財務健全性は25点満点中22点。NTT は総資産29兆457億円。国家予算だな。株主資本比率 34.4% と財務基盤が安定しています。また、営業活動によるキャッシュフローが前年同期比 30% ぐらい増加しており、金繰りも良好です。しかし、営業利益と当期利益が減少しているっていう点は若干の懸念材料として22点です。成長性は25点満点中18点。まあこれ成長せんでしょうって思うよね。NTT2 倍に成長する。どうやって成長するんだビジョンが思い浮かばない。営業収益は前年同期比で 3.6% 増加して、特にグローバルソリューション事業が 7.8% の成長を示しています。しかし営業利益と純利益の減少は全体的な成長性に対する評価を引き下げる要因として18点。本業で稼げなくなってきてるよ。という。市場ポジションは23点。NTT は国内外で強力な市場地位を維持しており、特に通信業界で存在感は顕著。もう絶対的。四天王だよね。楽天が四天王のうち入るかはわかんない。新中期経営戦略、ニューバリュークリエーション&サスケナル2027パワードバイオニオン。っていうなんかよくわかんないけど、さらにそういう市場拡大を目指している。将来性は25点満点中17点。2027年度の通期の業績予想では営業収益は微増ながら営業利益の減少、当期利益の減少が見込まれています。売上が下がるよ。利益が下がるよと。また、金融収益の大幅減少も懸念材料です。金利上げるっていうから。これらの要因から、将来的に対する評価はやや低めの17点です。一番低いね。まとめるとこのような図になります。さて、NTT の評価は80点でした。財務の安定性と強力な市場ポジションを持つ一方で、成長と将来性に課題が見られます。規模からしても限界ですよ。これらを総合的に評価して80点としました。みんなはどう思ってるんでしょうかね。人間の投資家に関する分析、信用取引とかニュースでどれだけのアクセスがあるか、そういうのを分析して数値化しました。まず、信用倍率の変化。これは直近で1倍前後で推移している。これは買いと売りがほぼ均衡している状態で、市場のバランスが取れている。だから不安定じゃないんだよね。どうせ決算もこんな感じで予想通りだったよ、みたいな。で、出来高について、最近の出来高は前年比で若干の増加傾向が見られます。具体的には1日あたり平均取引量が約200万株から220万株程度に増加しています。これは投資家の関心がやや高まっていることを示唆しています。
そうだね。値下がりして、買っとこうか。あとはボーナスもう近づいてきたし、夏休みのボーナス使わなかったな。入れとくか、みたいな友達が言ってましたね。じゃあ次、ニュースの認知度。NTT に関するニュースは主要な経済メディアで頻繁に取り上げられているから、認知度っていうのは高いですね。知ってるから買おうって。だからみんなに買ってもらいやすいように二次分割したんですよね。もう本当に50万円の時高かった。成長期待に関しては、業績予想の減少傾向や市場の競争月下などから投資家の期待度はやや低調です。よって人間のスコアは75点以上を総合的に評価して投資家の心理、業績の評価で買うか買わないかっていうのを判定していきます。最初から結論を言うと、保留です。僕の資産状況2000万円って目標1億円を考慮すると、NTT 株は安定した配当と長期保有によるメリットがあるものの、それっておじいちゃん向け、ゆっくりと待ってられない。今、小春は1000万円あるでしょ？でもそのペースで1億円は無理でしょ。だからもっと攻めた方がいいよ。だから NTT でたくさん資金をぶっ込んでる場合じゃないよ。で、チャット GPT が言ってるんですね。成長性に課題があり、即時のリターンを望むにはやや不向きということ。これは僕の場合であって、すでに1億円持ってるよとか、資産を減らさなければいいとかいう人だったら、安定配当と長期の安定性があるから、今回11月決算単身でも結果がね、安全って分かったので、保有してもいいという判断です、僕は。意外と坂本チャンネルは見てるんですよね。NTT 利益幅減少、再生回数が何万回ぐらいあったので、同じのやったらいいのかなみたいな。でもどうしてもね、僕が買うんだったらって考えちゃいますよね。本当にこれ銘柄、利益出るのかって。これだけ価格が下がっていけば買っとこうかなっていう人がいる。あとはね、もう今11月年末なんでお金余っちゃったな。余ったらもう投資しとこうかな。1万5千円で買えるし。ということで、出来高が 10% 増えてるのかもしれないですね。信用倍率が1倍で変わりがないっていうことは、売りと買いのバランスが取れてるってこと。だから特に何も動きがない、安定しているので、急いで買うことでもないということです。今じゃないですね。じゃあ次、最後の銘柄いきます。証券番号2267、ヤクルト本社以外あるのかな？ヤクルトね、配当が高いわけでもないんですけど、で、業績が良かったっていうわけでもない。じゃあなんで今回取り上げたかっていうとね、こう、上がってるなぁ。やっぱりディフェンス株は値上がっていくなって思ってからの、いきなりの、あれどこ行った表示されてないなと思ったら、だいぶ下にあったっていう。3400円からの、3000円切った。なんちゅうことだ。もうね、底値ハンターからすると買いたくなっちゃいますよね。本当になんでこんなに下がったか、気持ちで買ってはいけない。分析して買うんだ。確かにこの価格出来高を見ると、下の方なんで、みんなより安く買えるっていうことなんだけど、テクニカル分析で言うとね、これだけの大きい出来高があって、これだけ一律に下がっていくっていうと、みんなが売りって言って、新しく入ってきた人っていうよりも、売り抜けて、安心した、もう次の銘柄行こうって資金流出が明らかなんですよね。だから次の日が出来高がもっと下がってる。で、この次の日が13日が逃げ遅れた人。もうこの値段でもいいから売っちゃえみたいな。売って早く損切りしてスッキリしたいっていう人。で、14日、さらに出来高が低くなって、てかもうここ普通のレンジ、出来高と一緒ですね。もうきっとこれで安定するか、もう離脱して資金が流出していくので株価っていうのは下がっていっちゃうんだろうなってテクニカルだと思います。はい、さて、落ちたところで買うべきなんでしょうか？そして上がる余地があるんでしょうかねっていう業績を見て、そういう上げのトレンドか下げのトレンドか、そういうバイアスがかかるかっていうのを僕は分析したかったんですよね。で、なんでさっき下がったかっていうと、ヤクルト今期経営を 12% 下方修正した。お前約束果たさんじゃん。やっぱり無理だから早めにちょっと点数で悪いっていうこと言っとくよって。予想していた910億円から805億円と 12% の下方修正したことにある。この下方修正は投資家の期待を下回るものであって、株価の下落を招いたと考えられます。ヤクルトって毎年安定した量売ってるでしょ？だから減っていくってことあんのみたいな。投資家として全然そんな予想しなかったよっていうのがよく現れたチャートでしたね。はい。そもそもこのヤクルトっていうのは飲料及び食品生成販売事業を中心に展開しており、主に乳酸菌、シタ株を含む健康飲料ヤクルトシリーズで有名です。僕もね、すごく体調崩しやすいので、体の調子とか腸内細菌を適正に保つべく、ヤクルトっていうのは投資してます。スーパー、ジャスコで買って投資しています。国内外で幅広い製品ラインを持っていて、乳酸菌を利用した医療品や化粧品分野にも進出しています。ヤクルトは健康意識の高まりに伴い、高くてもいいから、健康になりたかったらもういいよ、いくらでも出すよみたいな
プロバイオティックの復旧活動を推進しており、世界中で健康をテーマにした企業活動を行っています。いいことだよね。配当利回りが 2.2% と意外と高い。で、減配もしていない。配当成功は 33% で、もうそろそろちょっと整備しといた方がいいんじゃないの？時価総額は892億円だから、正当に評価されて安定したっていうかな。出来高、そのテクニカル分析チャートがもう本当によくでき、わかりやすいです。自己資本比率は 67.5% なので、成熟産業に多い企業で、もうね、うちの成長はしなくていいから、先行投資をしない企業に多いですね。ヤクルトといえば株主優待があるんですよ。3月と9月にある。しかも100株でもらえる。いくらでもらえるか、3000円ぐらいだから株価が30万だからちょっと敷居高いですね。100株以上で自社商品の詰め合わせ1000円相当。そして1000株以上だったら3000円相当。で、3年以上の場合は追加で化粧品がもらえる。僕は意外と化粧を使うので欲しいですね。9月の時点ではヤクルトスワローズクルーライト会員の無料入会券。1000株以上で同ファンクラブのレギュラー会員の無料入会券。で、そんなに業績が悪いのかってね、12% の下方修正を出して悪いのかなってそんなに。財務健全性は25点満点中23点。総資産は 4.8% 増加して、純資産が 8.9% 増加している。で、自己資本比率もさっき言ったように高い。67.5% で、これらの指標からヤクルト本社は非常に高い財務健全性を持っていて、資産の増加傾向が見られています。もっともっと増えて、こんなに手堅く固めてどうすんのって。とりあえず23点です、この分野は。成長性は25点満点中19点。売上は 0.9% ちょっと増加していて、営業利益が 4.3% 減少。で、経常利益が 7.2% 増加している。つまり売上と経常利益は増加していますが、営業利益の減少が見られ、成長的にはやや課題がある。売上は増えているんだけど、利益が減ってるっていうことは、無駄が増えてきてるってことかな。市場ポジションは25点満点中23点。高いね。ヤクルト本社は乳酸菌飲料市場で国内外に強力なブランド力を持っていて、広範囲な販売網を展開しています。また、化粧や医薬品の分野の進出も行っており、多角的な事業展開が市場での地位を強固にしています。知らなかったね。乳酸菌を売ってるのがヤクルトだよねって思ってたけど、化粧品分野にも大きいカテゴリーっていうかな、収入源があって、乳酸菌に依存しないっていうのが高評価です。将来性に関しては25点満点中18点。地域別課題として国内市場の成熟化や競争激化が挙げられます。一方で海外市場の成長機会や新商品開発の取り組みが進められていて、将来的には期待が持てますが、実際に数字に現れているわけではないので18点です。で、トータルで言うと総合点数は83点。ヤクルトの本社は高い財務健全性と強力な市場ポジションが特徴でした。成長性と将来性にも一定の期待が持てる。なんだけど、期待が持てるっていうだけで実際に売上 12% 減ったよ、下方修正したよっていう営業利益の減少や国内市場の課題とか注意すべき点も存在します。はい、これ買いはナッシング。どっちかっていうと、結論、保留です。資産1000万円の状況である僕からすると、長期的な安定資産として魅力があります。しかしね、成長力の課題がとか、利回りが低い。だから即時のリターンを望む場合は慎重に検討する場合があるため、保留が適切と判断します。僕の数倍の資産持ってるパパとか、1億円持ってるじいちゃんとか、だったりすると全然持ってもいいんじゃないのと。なんだかんだ財務健全性が上がっている。売上は下がって下方修正は出しているものの、どんどん蓄えて太っていってる状態なんで、全然大丈夫だということはわかります。あとは壊滅的に今後売上が下がってくるよっていうわけではない。業績回復っていうのが普通に見込まれるし、新商品の投入効果とかを上げれば株価の下支えの要因となる可能性があったり、実際に決算に出てくるのを祈ります。あと市場環境も依然強いっていうのもあるし、他の食品関係も下がってたり、影響を与えてるんですよね。なんといっても 12% の下方修正に対して過剰に反応しすぎる。その投資家の反応が過剰により下落を加速させたんだろうなと。で、株価は一時的に大きく下落する可能性が今後もありますけど、業績改善の兆しっていうのは予想だとあるし、多分次の決算はどうなんでしょうね。反発することがあると。だからこれらのね、要因を踏まえると、現時点で下げトレンドが確実に形成されるかっていうと、難しい状況。で、今後の業績の動向とか、市場の環境を注視して、適切な投資判断を行うことが重要って言うけど、まあ、そんなの当たり前だよね。そういう迷うくらいの銘柄だったら買わない方がいいという
僕の判断です。このように株価が下がって、優待が欲しくなるっていう気持ちはよくわかるっていうか、僕は欲しい。業績悪くなってみんなが売ってる状況で、じゃあ買いに行くかっていう、そういうことで儲けたことあるって。儲けたことないんだよね。僕はね、散々損失を出してきたので、もう保有株は業績がいい株だけにします。VTuber のエニカラーとカバーっていうのは僕と関連のある銘柄なんですけど、もうね、絶対に買わない。Twitter の嘘ばっかりで乱高下するからもう、すごく予想しづらい。相性が悪いんですよね。だからデイトレードの初心者とか短期で儲けてやろうっていうのは、エニカラーとカバーっていうのはもう買わない方がいい。ほんとこりた。アルゴリズムの設定で言うと、2750円。まあこれで買えたんだったらいいんじゃないのと。具体的には僕以上の予算を持って、優待も持ちたいな。あとは分散という意味でこれ買ってもいいなっていうのだと、業績は問題ないので、買ってもいいんじゃないのと。で、損切りのラインは2503円で、トレーディングの開始が2915円。で、利益確定が96円の値幅、3.3% トップから下がったら利益確定。で、これを見て関係ないよっていう人は、アラーム設定でいつ買えばいいかなっていう、それは2800円を下回った時点でもう一回見てみることです。それ以外は、なんで上がったかっていう説明がつかない。説明がつかない銘柄に飛びついていてはまだまだ初心者なんで絶対に買わない方がいい。はい、お疲れ様でした。このチャンネルでは株式投資における効率的な利益の出し方や業績分析の重要性について考察します。特にニュースや決算報告に基づく出来高の急増を観察することが投資判断どのように役立っているかっていうのを深掘りして役に立っていきます。また、株価の動きが人間の意識によって決まることや、業績分析を通して投資の勇気を持つっていうことの重要性についても触れました。業績を分析することで、急騰した銘柄も反応の始まりだなとして購入する勇気が持てる。上がった。どうしようまた買ったら下がるんじゃないかっていうのがコプロホールディングスのパターンでしたね。でも、勝てた。購入することができた。その通り、その急騰した銘柄でも、しっかりと業績を分析して、反応の始まりを捉えれば、今後の成長ポテンシャルが感じられて、購入の決断をしておく、覚悟しておくっていうのがある。だから、アラームが鳴った瞬間っていうか、当日に購入する勇気が湧いてくる。上に上がっても、その時ね、12% ぐらい上がったとしてもね、特にコプロホールディングスのように、業界の需要に支えた成長を続けている銘柄であれば、たとえ一時的に急騰したとしても、またそれが始まりだっていう勇気につながります。今回はしっかりと業績分析を通して単なる値上がりではなく基盤があっての急騰だと理解できるのが大きな収穫でしたね。僕のチャンネルはこんな感じです。もっと有名になっていきたいけどどうでもいい貧乏人には知られてほしくないっていうね。貧乏人といると一緒にバカになっていくっていうのがわかるじゃないですか。あと今回もね、いいね、高評価、シェアボタンありがとうございます。みんなのおかげでチャンネル登録者数が1ヶ月間で480人増えました。こういう見られる人が増えて投資家の仲間が増えます。で、仲間が増えたらコミュニティ作って会社ができるんですよね。皆さんが協力できることは、いいね、コメント、シェアボタンをお願いします。僕もね、会社作っていくので、会社を作るって言葉に出すのと実際に作るっていうのは大変だね。すごくよくわかりました。はい。仕事も遊びも全力で生きていきましょう。それでは次回の動画でお待ちしております。あなたと一緒に成長していくように活動してまいります。どうですか？今回はモーションっていうかな。すごいヌルヌル動くでしょう。調整しました。グラフィックボードをアップデートしました。バイバイ。